もっとなりました。なりました。モスストーンも来ますよ。すごくない？モスストーン。ホームセンターにしては知らない。ホームセンターにしてはすごいね。豊富ですよ。ね。島町ホーム。あります。あ、あったじゃん、ゆかりん。ちょっとちっちゃすぎる。いいじゃん、ちっちゃくてもいいんじゃない？かわいいかわいい、これ買ってくる、うん、今回はこれ、うん、何が何かな。なんかいろいろ買ってます。ベーコン、朝のやつ、何それ？お昼と、うん、夜よ。夜よなんて。何、エビ？エビ安い。エビ安い。500円だって。いくら？500円なの？安っ。めちゃくちゃ安くない？安いじゃん。買い物帰ってきました。お昼ご飯でございます。はい。ピザです、今日は。ピザ。このスーパーのオリジナルのピザなのかね、これね。こう焼いて、こう山積みになってるような感じだったんで。ソーセージのピザと、なんかチキンのピザかな。そうですね。うん。1枚500円だったんだよね。そんなに大きくなかったんだけど、でごめんなさい、一口も食べました。ということで、はい、早速いただきます。いただきます。ちょっと一口、パパさん先食べちゃってますけど、どう？結構パリパリで美味しい。うん、すごい、うん、結構ボリュームあるね。うん、あ、美味しいね。うまいよ、うん、パリパリなの。うん、美味しい。うん、あ、美味しい。うん、チキンもうまい。うん、うん、キッチンはね、後で合流します。はい。ゆうた忙しいんだ。そうなんですよ。それでは、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。スーパーで買ってきた激安の500円のピザ、パリパリしてて結構美味しかったでございました。ピピピピン。わー、今のでピンピラピンなんだ。はい。さあ、じゃあまたちょっと休憩して買い出し、はい、ね、キャンプの、はい、いきましょう。あ、そういうわけのインスタライブやりました。見ていただいた方、ありがとうございました。ありがとうございました。あのカラオケのね、ライブやったんだよ。 YouTube だと著作権あるからできないんですけど、インスタライブやってかなり盛り上がりましたので、はい、皆さんいきなりね、インスタライブとかインスタも投稿することありますので、ぜひフォローお待ちしたいと思います。はい、ということで、つばなの持っておりますが、荷物をね、ちょっとやっていきたいと思います。荷物をやっていきたい。キャンプ道具の積み込み、準備の方していきたいと思います。で、今回はジムに2台で行くんですよ。なので、めちゃくちゃ荷物を少なくしようと努力いたします、はい、ということで、やってみよう。やってみよう。どこまで少なくできるかな、ね、でもうちのことだから、それなりに持っていくよな、ね、絶対持っていくよね。久しぶりに持っていく。それ使ってもあまり見たことないね。え、あんまりないよね。ずっと持っていく。よし、じゃあつばなにガスを入れていくか。ガスを。よし、今回はこれでいこう。414のリミテッド、こいつでいきます。 OK。 そして、久しぶりじゃないですかね、持っていくの。コールマン200円、パパさんのバースデーランタンです。これね、最高にお気に入り。そして久々の登場です。たまにご機嫌斜めになる時あるんだけど、なんか最近はね、この赤の200円より見なくなりました。グリーンの200円、これね、80年から84年かな、間違ってたらごめんなさい、それぐらいの4年間ぐらいしか作ってないんですよ。だからある意味、この赤いランタン200円よりも全然数的には少ない。まあ、希少性という意味ではこっちの方が高いかもしれないですね。200円です。なんかいつもね、キャンプ道具用意するときのなんか担当が決まってて、そうそうそう、パパはそのガソリンを使う系を用意してくれるんです。だからツバナとかランタンとか、うん、そういうのをいつも用意してくれる。これね、これもね、この間入れたばっかりだから、テストぐらいしかしてない。あ、これも OK ですね。あ、ゆうた、おかえりー。今おかえり。わ
クラ何色にしようか今回。1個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 か。赤でいくか。うん、赤にしようか。スチュベルは赤。これゴミ持ち帰りのキャンプ場行って持ち帰ってくる時のお菓子の袋です。これに入れて帰ってくるとね、匂いが出ないってやつです。今回のボックスはこんな感じでございます。無印の頑丈ボックスの大サイズ2つですね。いつもより減らしましたって言っても結構荷物多い方なのかな。食器を少なくしたからちょっと心細いので、こんな感じのね、可愛い紙皿を持っていきます。今回は種類はこんな感じです。こっちはティッシュとかゴミ袋とか、こんな感じで下にグローブとかね、こんな感じです。こんな感じです。これテントのタブだよね。今回の荷物はこんな感じでございます。いかがでしょうか。いつもよりはちょっと少ないのかな、なんかわかんないけど、これは今から積み込んでいきます。あ、全然楽勝じゃん。こっちだってそんなにギッツギツでもないから。ミニキャリアねえと無理かなって思ったぐらい。全然じゃん。全然大丈夫だよ。はい、ということで現在の時刻約9時ぐらいですかね。約9時でございます。お買い物して秘密基地で用意して、はい、動画のセットをしてご飯食べて今に至る、撮影もしたっていう感じですかね。自宅でございます。はい、はい、今自宅です。でね、キャンプに持っていく食材をちょっと家でこれから準備します。はい、で、今回行くキャンプ場がね、ゴミがお持ち帰りのキャンプ場なんですよ。なので、できるだけゴミを減らしたいので、玉ねぎ皮むいちゃったりとか、そういう風なね、準備をしてから今回はキャンプ場へ行きます。それでは、準備開始。なんか手伝う？大丈夫。ありがとう。ゆで卵。ゆで卵。どこにしようかな。どこどこどこ。なんで肩に虫くっついてるの。ほら。あ、肩なの嫌だ。はい、今回ねこんな感じでブドウを買ってきました。シャインマスカットと普通のブドウ、巨峰かな。これをね、これごと持ってくとこれゴミになっちゃってかさばるので、これ洗ってタッパに入れて持ってきます。うずらの卵って恐竜の卵みたいな。うん、本当だよね。いつもも準備しました。あとはもうあっちで調理したりとかする感じですかね。はい、明日早いからね。早いね、明日、うん、早めにね出発する予定なので、はい、今日は早く休みたいと思います。
それでは本日も動画ご視聴ありがとうございました。この動画を見ていいなと思っていただけたらグッドボタンの上とチャンネル登録お願いします。サブチャンネルとねインスタグラムもやっておりますので、ぜひ下の概要欄からチェックしてみてください、はい、それでは次回はキャンプ動画第1話かなお楽しみに。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。